分子コーラム感想速報。最新728話サイコさん感想速報。皆さんこんにちは、軍師のコーランです。今回は最新728話サイコさん感想速報について考察していきたいと思います。ぜひ最後までご覧くださいね。なおこちら本誌ネタですので、単行本派の方はご注意くださいね。リボピの包囲網から脱出した後、森の中に身を隠していた飛信隊と学科軍。彼らが潜伏する森の中には、すでに換気兵が隠れていたようですが、その換気兵というのはなんと、自作のセイラン車、コンシュンを運ぶ、ハーデンたちでした。潜伏中の彼らの出会いは、戦況にどんな影響をもたらすのでしょうか。考察へのご意見、ご感想などを、ぜひ、コメント欄で教えてくださいね。もし面白いと思ったら、動画下から、チャンネル登録と高評価をお願いします。1. ハーデンとの対抗。ハーデンはセイラン車コンシュンを解体した状態で運搬していたようですが、なぜかてっぺん部分のパーツは解体されておらず、派手な布飾りが付けられたままなのを見ると、彼は本当にコンシュンを隠すつもりがあったのか、疑いたくなってしまいますよね。それにしても、運搬形態のコンシュンは丸目立ちするデコトラのようにしか見えませんが、前回のカルアーテンは、よく一目で、あれがセイラン車だとわかりましたね。とはいえ、飛信隊の中に、兵養場で使われたコンシュンの姿を覚えている者がいたことで、ハーデンはようやく本当に、換気軍の一員だと信じてもらえたようです。さらに、彼と顔見知りのナキが現れたことで、ハーデンの身元は保証されたようですが、残念ながらハーデンの部下は、換気軍から移籍したナキを毛嫌いしているらしく、彼らがナキを中傷したことで、場には緊迫した空気が流れます。2. 別行動の真相。ナキは、ハーデンたちが工場兵器を持ったまま、換気軍とは離れた場所にいたことを踏まえ、彼らは別動隊だったのか、と尋ねますが、ハーデンによると、この一団には別動隊と呼べるほどの人数はいないらしく、移動命令に従っていただけとのこと。ハーデン曰く、換気は、ギアンジョンの攻略戦が白兵戦から始まると読んでいたようで、正面戦闘では役に立たないハーデンらを無駄に消耗させないために、彼らを別ルートで迂回させて、ギアンジョンで合流させる方針だったようです。となると、ハーデンの目的については、おおよそ以前の動画で考察した通りでしたね。兵法的にも、工場兵器投入のタイミングが王道であることを踏まえると、換気には正攻法ができないというリボクの推理は、やはり外れていそうですね。もっとも、換気軍が敵に包囲されたことで、当初の戦略が破綻してしまった今、少人数のハーデンたちだけでギアンジョンへ向かっても、城攻めを成功させられるわけがないため、彼らは森の中で、どうしたものか、と途方に暮れていた様子。3. 現状打破への投入。ハーデンがセイラー車を持っていると知ったリシンは、ギアンジョンの攻略に可能性を見出したらしく、現状の戦力でギアンジョンを落とせるか、下領点に意見を求めます。すると下領点は、リシンの質問に対し、趙軍は現在、兵の大半を連合軍の退却を阻むべく包囲戦に回しており、その分、ギアン一体の守りが手薄である可能性が高い、という情報をもとに、さらに、飛信隊と学科軍の戦闘可能な兵の数が、合計で1万程度だと見積もった上で、日の出と共に甲州を活用すれば、ギアンジョンの攻略は可能、と結論を出しました。リシンは下領点の見立てを聞いて、ギアンジョンへの進行を決断したようですが、この場でただ一人、ハーデンだけは理心に異議を唱えています。コンシュンを勝手に使われる前提で話が進んでいるので、彼としては当然の反応だと思いますが、悲しいことに、彼の主張は誰からも相手にされず、流されてしまいました。換気兵すら擁護しないあたり、ハーデンは普段からこんな扱いなのでしょうね。ちなみに、飛信隊、学科軍の被害状況は、これまで明かされていませんでしたが、開戦前には 2.5 万人いた兵が、半数未満に減少しているとなると、軍事上の定義では壊滅状態となり、組織的な戦闘はほぼ不可能と言えます。その上、残っている1万の兵の中に、戦闘の困難な負傷兵も含まれるとなると、実際の彼らの手持ちの戦力は、さらに低下していることになりますので、彼らが生き延びるには、ギアンジョンを攻略して籠城する以外になさそうですね。4. 異形の一団。状況を整理した結果、飛信隊らの方針は、
ギアンジョンの攻略狙いになりそうでしたが、ここでカリューテンがギアンジョンを攻略できたとしてもその後の見通しが立たないことを理由にマーテンとの相談をアイゼンに求めています。確かにギアンジョンを攻略しても敵地の奥深くで彼らが孤立している状況は変わらないため、最終的には行場の攻略後のように兵糧攻めを受けて全滅を待つだけという未来にしかなりませんからね。彼女たちが相談を進めていたところ、突如教会と教霊が何かを察し、刺繍をまとう者が接近しているトツカに手をかけて警戒態勢を取ります。すると間を置かず森の中から足音とともに覆面集団サキ一家が出現しました。こうして暗い森の中でサキ一家を見るといつも以上に恐ろしく感じますね。サキのことを知るナキは周囲の者に彼らは敵ではないと注意を呼びかけますが、サキの名を聞いたビヘイは黒曜戦でハインから教えられた要注意一家の情報を思い出し、リヒンたちにサキの役割は尋問や威張のもて遊びであると警告します。5. サキへの警告。リヒンの暴発を察したナキは彼を抑える狙いもあってか、ひとまずハンゼンへこの場にサキ一家がいる理由を尋ねました。ハンゼンによるとサキ一家が自分と共にいるのは歓喜の指示によるものであり、城攻め要員である自分たちと一緒にギアンジョンを目指していたということは、城の占拠後に行う民への尋問が任務だったのだろうとのこと。当初の歓喜の戦略では歓喜軍と飛信隊が分断される予定はなかったはずですので、彼はギアンジョンにて李信たちの目の前で惨劇を繰り広げるつもりだったことになりますね。残虐行為が原因で衝突しかけた黒曜戦を経てもなお同じことをするつもりだったとなると、歓喜は今回飛信隊と全面衝突しても構わないと考えていたのでしょうか。ハーデンから先の役割を聞いたリシンは当然ながら怒りをあらわにし、彼らに対してギアンに近づくようなら切ると警告します。しかし先の頭目はリシンの警告を意に介さず方針を変えるつもりはないと断言しました。こちら一見先の頭目がリシンの怒りを煽っているようにも見えますが、サキ一家が6章、歓喜の直轄部隊であり、リシンは普通の将軍でしかないことを踏まえると、そもそもリシンには、サキの行動を制限する権限がないのも事実なのですよね。6. 歓喜の正体。サキの頭目がリシンの警告を無視したことで、一触即発の空気が流れる中、ナキが激怒するリシンを抑えつつ、サキ一家との対話を求めました。ナキは以前、歓喜の怒りについて、彼らの一人から教えてもらったこともあり、歓喜軍の最古参であり歓喜と最も付き合いの長い先一家ならば、彼が一体何者で何を望んでいるのかを知っているはずだと考えているらしく、歓喜の過去を話すのならギアンへの同行を許可すると独断で話を進めてしまいました。先の頭目としてもどのみちギアン攻めには飛信隊の力が必要だと認識しているようで、彼女は亡きの条件を飲み覆面を外して歓喜の過去を語り始めました。ただし、先によると、ナキの言う、先一家が歓喜軍の最古参説は誤りであり、真実はなんと、歓喜が先一家の最古参、という順序だったようです。7. 今週の注目ポイント。今週、私が気になったポイントは、歓喜と先の間柄です。ついに歓喜と先一家の関係性の一端が明らかになりましたが、今回の最後で、サキの頭目がナキに語った内容を踏まえて考えると、彼女の方が歓喜よりも年上、という可能性が出てきましたね。歓喜は平洋戦の後サキとネヤを共にしていたことから、二人は恋人関係かとも思いましたが、彼らの年齢や個々の上下関係を鑑みると、真相はより複雑な間柄なのかもしれません。過去にこちらの動画でも、サキの正体について私なりに考察していますが、次回は改めて、最新話の情報を踏まえつつ、彼女と歓喜の関係を考察したいと思います。ついに長年の謎だった歓喜の過去が明らかになりそうですが、真相は一体どのようなものなのでしょうか。いつにも増して次回の展開が待ち遠しいですよね。本日も最後までご視聴いただきありがとうございました。今後の展開はこうなってほしい、これが気になった、などありましたら、ぜひコメント欄で教えてくださいね。本日はここまでです。ぜひ、チャンネル登録、高評価をお願いします。もしリクエストがありましたら、コメントやツイッターで教えてください。
以上、軍師のコーランでした。またね。